それでは、これから、ダイエットビックス、骨盤送信体操、このですね、解説をしていきたいと思います。ダイエットビックスは大きくですね、6つの動作からなっています。で、1つの動作は、30秒行っていただく。こんな形ですね。30秒の動作を6動作、合計3分の運動になる。まあ、簡単、ダイエット運動と思っていただければいいかと思います。で、足の幅はですね、肩幅より若干広いぐらいで、内側に体重を乗っけて立っていただいて。第6動作では、今度は、親指と親指をですね、若干こう、つくような感じですね。つけるような形。そして、ももとももをぐっとこう閉じるような形で、立っていただいて。そこから足の屈伸。こういう運動になっています。こういう動作をしていくわけなんですけども、その時にぐーっと落ちてくる時に、膝と膝をぐーっとこうプレスするような形、くっつけるような形で、ぐーっとしゃがみながら足をぐーっと寄せるような感じ。それから立ってプレス、ちょっと緩めてプレスっていう感じですね。かかとは若干ですね、後ろのかかとっていうのはこう開いてるような感じですね。そして親指と親指がこうくっついてる感じ。そして膝もくっつけて、プレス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 っていった形の動作を行ってください。今度は太ももと、それから胸、上半身の運動になってきます。足の幅を狭く取っていただいて、親指と親指がくっつくぐらいですね。そして膝もしっかりくっつける状態ですね。そこから足は上下していきますね。上下していきます。下に下がった時に、膝と膝をぐっとプレスするような感じ。上がってくる時に少し力を抜く。全部力を抜かない。だから100%プレスして70%力抜くぐらい。強く、ちょっと弱く、強く、弱く、強く、弱くですね。これで太もも全体的な筋力アップ、筋肉の刺激になります。その時に上半身はしゃがんできてる時に、手をですね、こうプレスして前に出す。そして手を引く。これも前に出す時に100%ぐっとプレスした状態でぐっと出すような感じ。そして70%ぐらいの力で引いてくる。ぐーっとプレス。ぐーっと引いてくる。で、これが大胸筋。胸の大きな筋肉と書いて大胸筋。非常に人間の体の中でも大きな部位になってきます。そこを効果的に鍛えるためにも、しっかりと100%の力でぐーっとプレスする。そうすると胸の筋肉が硬くなる。刺激がいってるってことなんですね。ぐーっとプレス。ふーっと抜く。ぐーっと入れる。ふーっと抜く。これを、腕は、上半身は腕のプレス。下半身は膝をグッとプレスする。こういった形でいきます。グッと、膝がプレス、手がプレス。それから70%の力で少し力を緩めて、前にグッと出す。グッと上がってくる。グッと力を入れる。グッと上がってくる。初めの15秒はゆっくりと体を上下させながら、腕の動作もゆっくりとやっていきます。息を吐く、吸う、吐く、吸う、吐く、吸うですね。そして最後の15秒は小さく速く。実はこの運動は、足と胸、上半身と下半身を両方使うので、非常に全身運動として効果が上がります。そして浅くて速い呼吸をすることで、非常に脂肪の燃焼効率を上げる運動です。そしてこれを30秒やるとですね、
かなり交感神経が高まるので、食欲などの防止にも役に立ちます。以上、6種目、ダイエットです。